した。俺がここまで残っているのが不思議か。まさか、お前がこんなところで負けてる方が不自然だぜ。そうか。俺もお前と出会わずに優勝したんじゃ後味が悪いと思ってたところだ。ちょうどいい。お前のビートマグナムと俺のネオトライだが、どちらが早いかここらで一度本気で白黒をつけておくか、ゴー。ああ、いいぜ。俺もお前と戦わなかったから優勝できたなんて思われるのも尺に触るしな。せっかくの機会だ。お互いあの頃に戻ったつもりでやろうぜ。あの頃？ああ、お前と俺が初めて出会って勝負した時のことさ。せっかくマシンも俺たちの実力もあの頃より数段パワーアップしてるんだ。だから気持ちもお互いあの頃のようにライバル心むき出してやった方がレースも楽しめるってもんだぜ。そうだな。もちろん初めから俺もそのつもりだ。よし、そう来なくっちゃ面白くないぜ。お前には言う必要ねえと思うけど、手加減なしだからな。手加減して勝てる相手じゃないことぐらい分かってるさ。それじゃ行くぜ、リョウ。真剣勝負だ。おう。逃げ切ったぜ。すまん、次郎丸。悪いな、リョウ。今回は俺の勝ちだぜ。仕方がない。勝負は勝負だ。今回は潔く負けを認めよう。まあ心配すんなって。次郎丸に俺からちゃんと言っといてやるからよ。それじゃさっさと優勝を決めて終わりにしてくっからさ。終わったらまたやろうぜ、リョウ。ああ、次は勝つ。それじゃちょっくら行ってくっぜ。素性の知れないレースだ。気をつけていけよ、ゴー。決まってんじゃねえか。
俺様は世界一のレーサーなんだぜ。世界一のレーサーがいないで大会もクソもねえだろ。そっか。で、本当はなんでここにいんだ。だから聞けよ、人の話。いや、嘘嘘、冗談だよ。それにしてもお前まで招待されてんのか、この大会。まあ、ボルゾイの主催したレースだからな。ボルゾイ？あいつね。え、なんだ、知ってんの。みんな知らないみたいだったから、てっきりお前も知らないのかと思った。うん、知らねえ。あのな、で、そいつが親玉で、そいつを倒せば優勝なんだな。さあな、そこまでは知らない。でもあいつのことだ、絶対何か企んでるのは間違いないぜ。でもまあ、どうでもいいや。要は勝てばいいわけだし。それじゃあ俺は先に行くからよ、お前も頑張れよ。ちょっと待った。お前まさか俺を無視していく気じゃないだろうな。バレた。冗談でもしまいには怒るぞ、本当。飛行場での勝負の二の舞かもしれねえぜ。あの頃の俺と一緒にしない方がいいぜ。ふん、後で吠え面書くなよ、ゴーキー。それはこっちのセリフだぜ。マックスストームを見て腰抜かすなよ、ゴー。負けちまう男だった。なんとか元主人公のメンツを保ったぜ。え、なんかいたか。いやいや、こっちの話。それにしても早かったぜ、本当。いい勝負だったな、ゴー。ゴーキー、この大会が終わったらまた勝負しような。おう、約束だぜ。ああ、待ってるぜ。それじゃあ先行くぜ、またな。次は絶対勝つからな、約束忘れんなよ。